任せてください。没问题。ベストを尽くします。可以，来好好对待大家的。哇！大家好。大家好。要 say hello 吗 ？Show your Chinese。卖挨沙子。我很高兴见到大家。进头都快笑，进头。うわー、本当に嬉しいです。こんなに集まってくれるなんて本当に夢のようです。ありがとうございます。我真的很高兴，今天有这么多人在场，真的是像做梦一样。うわー、嬉しい。所以是真的打从内心感到快乐，因为今天是一个上班的日子，哎，大家都拼命这样子骗老板说，哎，老板我肚子痛，そうだよね。我先下班了。ねえ、忙しい中ありがとうございます。本当に仕事終わりで来たよっていう方ってどのくらいいます？有人是下班之后直接过来的吗？下班之後直接過来。あ、仕事をしなくてもすごく嬉しいんですよ。本当に嬉しいんですよ。对，不是下班后过来的也没有关系，不过真的很开心，大家都到场啊。ありがとうね。ありがとうね。我们也是这么感谢他，把珍贵的第一次留给了台湾的春马太太们。ね、いや本当にこちらこそありがとうございます。今日はね、限られた時間ですけども、初めてのファンミーティングをこうして海外、そして台湾でできることができてとても嬉しいですし、これはもう一生忘れられない思い出になると思うので、皆さんで一緒に楽しんでいきます。よろしくお願いします。虽然很短暂的时间，但是我的第一次粉丝见面会，而且第一次粉丝见面会就办在台湾，希望可以成为大家一起很美好的回忆。谢谢。今天晚上是这个哈鲁玛桑的第一次，现场可能有一些人是不是也是人生第一次追星啊？是第一次来到粉丝见面会的人，请举手好不好？哦，感谢你们把第一次留给春马。初めての、そう、ありがとうございます。哦，哎，你夺走人家第一次，你要好好的对他们哦。責任重大ですね。责任非常重大。任せてください。没问题。ベストを尽くします。可以，来好好对待大家的。